いやー、しかし天気になったね。うん。次は。さあ、今日は男3人で、レッドウィング。男の店に行ってきます。そう。だから今日はちょっとベイビーさんは家で待機で、編集やってもらってるから。やっぱブーツの良さは、あれかな。あそこ。ないのかな。でも女の子でもブーツ好きな子いるんですよ。女の子のレッドウィング履いてるって結構俺好きだけどね。すごいよ。吉さんが欲しいやつがあるんだもんね。そう。多分ここにはこれが欲しいってこれなんだけどさ。かっこない？かっこいい。かっこいい。かっこいい。これあれなんだよね。うちらが10代の時に、そう、藤原宏が、藤原宏っていうね、なんだ、ファッション、音楽とかも全部なんかいろいろプロデューサーの人がいてさ、その人が、もともと、そのブーツはさ、黒で、ソールも黒だったんだよね。うん、だけど、それをソールを全部取り替えて、白いソールに変えたやつがあって、それがめっちゃ流行ったんだよ。うん、なんか、時代だとなんだっけ、ブーンとかさ。そうそうそう、ブーンね。ブーンとかああいうのに乗ってたね。乗ってた。懐かしいな。レッドウィング着きました。こちらがレッドウィングになります。あー、いろんなの売ってるね。ちょっとテンション上がってまいりました。じゃあ中入ってみましょう。ヨシアキが欲しいのが似てるんだけど違うんだよね、これね。ここが茶色なんだけど、これもね、ちゃんとね、黒になってる。全部黒になってるて、もっとシャイニーなやつが欲しいんだよね。メンテナンスをするさ、道具とかも、全部、オイルからクリーナーからさ、これはすごいいいね。これちょっと俺持ってるんだよね、ボロボロのやつ。だけど、今それいくらですか？こちらはですね、約100ドルです。100ドル。これ。今、吉崎が欲しいモデルを探してもらってます。なかなか出ないモデルだからね。俺これ買ってっちゃおうかな、これ。かわいい。しかもこれあれじゃね？今、あれでも買えるじゃん。なんだっけ？それでもいいね。ね。あと、そう、こっちでそのレッドウィングってそのエッセンシャルワーカーってさ、その工場系高いんだよね、でもこのエッセンシャル系もさ。ここすごい。すごいよ。もう、重いものが。何が落ちても大丈夫ですっていう、そう、もう鉄板が入ってて。すごいね。うん。ということで、吉明のブーツはなかったんですけども、僕は黄色い手袋買います。すいませんでした。はい。ネットで探す。ね。探します。ね。バイ。いや。来ました。うわ、寒いよ、しかし。何これ、美味しそうじゃん。おじさん3人がカフェで楽しんでおります。おじさん3人がカフェで。これ何？白鳥？白鳥じゃない。鶴？鶴じゃないじゃん。白鳥でしょ。こっち向けと。すごい。あ、ほら、おじさんがさ、おじさんがインスタとか。おじさんがインスタ。おじさん。切なくなるわ。おじさんがインスタ。すごいこれ。おじさんたちがかわいいって。なんか年はとってもモカとかにさ、こんなかわいいとか言っちゃってさ、あ、いいじゃん。なんでか、まだなんだっけ、若いさ20代の子がさかわいいってやってるんだったらわかるけどさ、もうおっさんだから。かっこよくて今30か。あ、おっさんだよ。いや、まだおっさん、おっさん33って、はい、まだ若い、ギリギリおっさん。俺らはもう完全におっさん。出れる？あ、ねめ、はい、じゃあ行きましょうか。
かっこいいですね、ハビさん、今日は。今日は決まってますね。このレンガの街並みが合ってますね。ということで、みんなで親父3人がコスコに行きました。親父3人がコスコで、肉を買う話です。誰が見たいの？うわ、肉売り。今日のメインディッシュは、ありました。これです。はい。どの肉にする？これ美味しそうだ。これも脂乗ってて美味しそうじゃない？筋が多いか。でもね、これちょっと端っこっぽい。ああ、なるほどね。どう？多いよ、それで。もうお任せ。ってことで、なんだっけ。いろいろ買ったやつね、これね。バーベキューするから、ハラミ肉と、パンと、あとエビね。このブリオッシュパンを焼いて、その中にあのハーゲンダッツのバニラ味を挟んで食べるのが最高に美味しい。はい、それがうちらの最高のデザートです。はい、ということで、次の、野菜も買わなきゃいけないから野菜買いに行く激安のところに移動します。はい。ピッピッ。あのいつものハビー&ベイビーお得意のむちゃむちゃ安いサンライズマーケットチャイナタウン来ました。あ、ズッキーニでかいじゃん。すげえ。それいくら？ズッキーニ。パウンドだから。1キロで2ドルぐらいか。あ、そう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 。これはね、パウンドっていうのはだいたい454グラム。そう。だからどこにパウンドって書いてある？LB って書いてある。そう、 LB でパウンドなんだよね、これで。あ、ナスもほら安いよ、まあまあ。しかも結構質物いいで、安いのこっちの右側めちゃくちゃ安いなんだよ、いろいろ。そう。あ、これも生姜もほら、生姜なんてほら、ワンバッグでこれ1ドル、100円、1ドルだよ、ワンバッグで。これで1ドルだよ。え、しょうがねえな。あ、出た、親父ギャグじゃん。親父3人だからしょうがないか。いや、え、そう、ココナッツ。 あ、これか。うん、ココナッツミルク。カビじゃない？え、あ、カビてるわけですね、これ。あ、模様じゃないんだ、全部カビ。ほら、カビた。あ、そうだ、モールド。気をつけてください。でも、あ、大丈夫だよ、ココナッツは中はしっかりしてるから。うん、そう。でも、まあちょっとカビてるぐらいだったら1ドルで買えますね。これはすごいわ。そう、面白い。あ、じゃあちょっと中に入って、あれ行きましょうか。はい、ということで、ペッパーも買ったし、あとははい、じゃあ野菜も買えたんで、今から帰って真っ暗になる前にバーベキュー始めようか。で、でかいキノコ。でっかいキノコ、ほらオレンジだよ。そう、みんな買ったよ。おじさん3人が買ったよ。Worth falling